2020年はお蕎麦を食べながらまったり過ごしました。で、このお蕎麦が小諸蕎麦っていうらしいんですけど、風味と歯応えがあってすごく美味しかったですね。マツコでも紹介されたらしいです。年末くらいは奮発して大ぶりのエビ天を買ってきました。プリプリでめちゃくちゃ美味しかったです。ネギと鶏肉もおそばとバッチリ合いますよね。こんな感じで2020年の年末はまったりと過ごしました。元旦はスサノオノミコトが祀られている神社でお参りに行きました。スサノオノミコトは健康を司る神様らしいですね。健康になれますようにと。で、帰ってからお雑煮を食べましたね。やっぱりお正月はお雑煮ですよね。お餅はいただいたものなんですけど、甘みがあってすごく美味しかったです。それで本当はかまぼこを入れたかったんですけど、かまぼこはなんか年始のお値段ですごく高かったので、ナルトを代わりに入れてみました。やっぱお雑煮を食べるとお正月って感じしますよね。本年もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。